みんなを呼んでくる。ねえ、人は死ぬとニブル山を越えて旅立つって覚えてる？ああ、子供たちを山に行かせないためのデタラメだ。ティファは信じてたよな。私だって半信半疑、でも無理やり信じた。それくらいママに会いたかったの。エミリオたちが応援してくれて、みんなで登り始めて。でもあいつらはティファを残して帰った。そうみたいだね。覚えてないのか？途中で崖から落ちて頭打ったでしょ。それから半年ぐらいの記憶がちょっと混乱してるの。みんながいろいろ教えてくれたからそうだったんだみたいな。どう聞いたんだ？クラウドがそそのかした。でも思い出したよ。クラウドは私を守ってくれた。ありがとう。あの日のクラウドは英雄だったね。そんな資格はない。あの日は一緒になって崖から落ちた。昨日は魔航路に突き落とした。時々自分が分からなくなる。知っていて当然のことを知らなかったり、知らないはずのことを知っていたり、俺が何人もいるような感じなんだ。どれが本当の俺なのか分からなくなる。うん、ソルジャーは劣化するらしい。俺は劣化しているんだと思う。多分急速に。クラウドは大丈夫だよ。今度は私が守るから。心配かけてごめん。あ、ぼちぼちでんな。また